政治局が崩壊した以上、武装闘争は党派としてではなくそれぞれが独立し、鉄パイプ爆弾を武器とするゲリラ部隊で行うべきだ。この春の前段階蜂起はその力を広範囲に結集すれば達成できる。それに分散化した部隊の方が権力の集中的な弾圧から逃れやすい。いや、武装闘争は今後この中央委員会が主導していく。党派制の喪失は赤軍派の解体を意味する。あおかお前は爆弾がいくらあってもゲリラ戦は勝てないんだよ。ゲリラ戦には銃が必要なんだ。政治家庭は爆弾の開発とは違う。いなし。いいか、我々は春の全段階放棄よりもまず党の武装化を視野に収めなければならない。そのために中央委員会の下で軍事闘争を行う中央軍、乗船や公然活動を行う革命戦線に組織を明確化したい。バンド、大西、松田、お前ら3人で軍の部隊を組織してくれ。頼んだ。青戸、お前は革命戦線と中央軍との連絡役だ。いいな。重信さん、重信さんは国際根拠地下委員会をお願いします。いいですね。すでに赤軍派を設立した幹部はほとんど逮捕されていた。その結果、組織の実権を握るようになったのは赤軍派が誕生する直前に逃亡し、半年ほど前に復帰を許された森だった。森は淀号をハイジャックしたタミヤのかつての直系メンバーで最年長だった。